サンケイスポーツをご覧の皆さん、私たちエバードリームでーす。はい、美里こと松岡美里です。よろしくお願いします。はい、ひとみこと関根ひとみです。お願いします。私たちは普段声優として活動しておりまして、そんな私たち2人がロックな楽曲を歌う、はい、ロックボーカルユニットとして活動しているんですけれども、はい、この度ファーストシングル「ジキルとハイド青の原石」を発売させていただきました。ありがとうございます。ちょっとその中の一つ、はい、ジキルとハイドを早速ちょっと歌っちゃいませんか。確かに聞いてもらった方が、そうだよね、分かってもらえると思うので、はい、じゃあ歌っちゃう、サビの部分、そうしよう、うん、じゃあ行きます。ジキルのような私とハイドのような僕がいて、二つが一つを求めてる。ここから先は本編で信じてもらって、そうですね、聞いていただきまして、見ていただいた通り、うん、振り付けもちょっと手振りみたいなのがあって、聞いてくださる皆さんももしかしたら一緒に楽しんでいただける振りとかもあるので、そうですね、ぜひね、ちょっと覚えに来てほしいなと。ぜひぜひお願いします。そしてこのジキルとハイドなんですけれども、はい、暴食のベルセルクというアニメのオープニングになっておりまして、はい、アニメとのシンクロ性もすごいので、本当にこちらの方も見ていただければなというふうに。で、青の原石の方はエンディングテーマにもなっておりまして、うん、こちらはちょっとジキルとハイドと変わってしっとりした、ね、うんうん、楽曲になっているので、はい、合わせて楽しんでいただけたらなというふうに思います。カップリングもあるしね。そうなんです、めちゃくちゃかっこいいのがあるので、うん、ぜひぜひ聴いてください。はい、お願いします。ありがとうございました。